いいじゃん、なんで、3人で座ったら狭いだろ。いや、2人でこう仲良く座ってくれ。3人は狭いじゃん。いいじゃん、別に。なんか俺だけなんか隣来たぞみたいな。いや、ぎゅうぎゅうや。そのエリアはおっさん2人前だから。輪郭にいいんだ。ソファにじゃあ座りに座ったら気持ち悪いでしょ。それと一緒やって。いや、気持ち悪くない。気持ち悪い。別にいいと思うけど、なんかこっち派だわ。おさなじみ3人でね。だからコメント欄でおっさんずらっと書かれてる。それとてるさ、この間敏感のドッキリやったじゃないですか。うん、今忘れてた。忘れてた。おでんの話でしょ。そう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 、背高のシェーツ。あれ実際どうでした？結構気づきました。いや、な、当たり前でしょ。当たり前。気づかないふりだよ。いや、なんか全然気づいてないんじゃないか。いやいや、座った瞬間からも全部気づいてる。いや、本当に汗だけになって。座った瞬間から気づいてた。気づいてた。いや、動画撮ってんなと思って、動画撮ってんの仕方ねえなと思って、気づかないふりしただけですよ。気づいてたよ、敏感だから。全然敏感に感じねえんだよなんて。いや敏感ね。空気読んだもん。空気読んだの。あれ空気読んでた。空気読んだ。空気読んだんですよ。そろそろかなと思って気づいた。秒針。俺今顔気づいてないんじゃないですか、たくさん。嘘でしょ。嘘。なる。なる。はーい、どうも。イキさんです。農家です。やつが敏感敏感ってもう言って聞かないんで、ガチで再検証したいと思います。対してテルちゃんは本当に敏感なのか、塊王選手権。まず隠し撮りして固まります。で、固まった秒数かける100円の賞金を用意してございます。やった。で、テルさんに企画がバレたらもうそこで賞金没収&終了でございます。で、まあ、僕と農家で一人ずつチャレンジしていくんですけれども、まあ、もうダメだと思ったら自分の手の上でこう丸パッやって自分の名前言ってください。イキさんでした。これでもうバトンタッチです。それでは早速やつをはめ。てるさん、はい、ちょっと打ち合わせしましょう。打ち合わせ、はい、珍しい。いや、これボードゲームの一覧なんですけど、はい、最近ボードゲームいっぱい撮ってるじゃないですか、うん、まあ伸びないと。そんなことないよ。十分十分十分ですか。視聴維持率はいいよ。あ、はい、はい、維持率は、うん、サムネとタイトルじゃない。サムネとタイトルか。そう、いや、それでとりあえず一覧出したんで、いやー、テルさんどうかなと思って。ああ、はい、何買ったの、これ全部。あ、そうですそうですそうです。もうめちゃくちゃ買ってるじゃん。これ全部買ったの。あ、全部買いました。もう後には引けないです。マジか。もういっぱい買ってる。はい、いや、まあどうしようかなって。いや、もう買っちまったんだろ、もうやるしかないじゃん。はい、いや、そうなんですよ、やるしかない。どうしようもクソもないの。あと組み合わせ考えるぐらいじゃない。あー、そうですね、うん、組み合わせ次第で面白くなるんですね。微妙だったらサブちゃんに回せばいいと思うけどね。あー、それもありですね。あ、ウミガメのスープやりて。あ、テラさん好きなんですか、ウミガメのスープ。考えるの好きで。あー、じゃあ次これすっか。そうだね。あ、そういえば昨日撮ったボードゲームのやつって完成してます？いや、中途半端だよ。あ、2回っすか。2回。あ、じゃあそれ1回持ってきますわ、動画撮るのか。ああ、はい、打ち合わせするんだよ。いる？いや、いりますよ、いります。いるもん。そう、きっちりとやりましょう。どうしたの？どうした？はい、それでは塊をスタートです。こんな感じでこっちで見ることができます。やる気出して。これ何？たった今考えたプロポーズの言葉を君に捧げよう。何これ、指輪って入ってる。これも面白そうだな。これ溜まってんのか。何なんだろう。めっちゃ買ってんな、これ。これ何、トマトマ。画像見て面白そうだったんで買っただけなんですよね。なるほど。あれ、テルさん今日何日ですかね。3日。これまた固まってるんじゃないか。3日。ああ、3日ですか。いやー、実を言うと全然サムネの案が思い浮かばなくて。なんの、これのボードゲームの。昨日撮ったボードゲームのやつです。一応作ってみたんですけど、うん、これちょっと見てもらえます？あ、まあいいんじゃない、これでも。これつけて撮影しましょう。もう撮ったやん。ずるいな。お、いいです。いや、いいんじゃない、別に。いやー、でもなー、全然。いや、とりあえず出して反応見てみないと、ボードゲームって分かんねえからな。
ほかほかパターンなかったの？なんかいや何個か作ってるんですけど、うん、これが一番いいかなと思ったんですよね。うん、じゃあそれでいいんじゃない？いいですか？なんでボルダリングレースって。あ、これこうやって登っていくんですよ。日本おもちゃ大賞2019コミュニケーション問い部門を取ってる。面白そうじゃないですか。うん、もう届いてるでしょ、これ全部。これ全部届いてます。1月だもんね、かかってるね。はい。12月に買ったやつもなんか、去年で。いや、使ってから買えばいいのにさ。あ、この脳みそ使うのいいな。脳みそ使う系が面白そう。これやりたいね。これやろうよ、これ。これもなんか脳みそ使えそうじゃない？またこれ止まってんじゃないか。なんだこれ？クワルト。うん、面白そうですね、うん、面白そうです。まあまあいい値段するんだな、これ5000円してる、これまあまあ高かったんですよ。高っ。あ、農家さん、終了の合図ですかね、これ農家でした。何か。え、じゃあ下戻りますか。そろそろお腹空きましたね。腹減ったね。キル買ってきましょうか。お願いします。はい、買ってきます。お腹ペコペコ。め、飯買ってくるって。あ、飯買ってくる、うんうん、そういえば腹減ったな、うん、腹減ったでしょ。2時になっちゃう。もう2時になっちゃう。あ、じゃあ飯にしましょう、うん、ありがとうございます、うん、僕の分もお願いします。はーい、よいしょ。はい、行ったら。はい、行ってきます。はい、どこちょっと探したんですけど、見当たんないっすね。あ、え。なんでやねん。プレミアムが開いたら一番上に出てくるわ。あ、一番上のやつだったんすか。うん、朝方やってたんだって。あ、はい、実はもう弁当買ってきてるんですよ。あ、買いました、買いました。塊魚選手権、池さんのカーを見ていきます。それ絶対面白そうなんすよね。うわ、人道面白いから。もはや固まってる。3人でできるのか、そもそも。お、長い長い長い。でき3人か7人用だわ、これ。あ、はい、できると思います。はい、できます、できます。長かったですね、今。おっと、伸びてる。腹減った。腹減った。お、固まった。一、二、三、四、五、六、七、八、九。長い、九秒。肩足。肩足ですね。いや、それも全然面白いですよ。あ、これやりたい。ブロックス。あ、やりたいですか。じゃ次ブロックスしますか。ブロックスがいいな、俺。ブロックスだね。ここでも固まる。面白そうじゃない、これ。口開けて。なんかテトリスみたいな感じで。いや、全然面白いと思いますよ。戻りがうまいね。いや、なんかこういう体勢で見てるとやっぱりすぐなんか肩こるんですよね。ジェブさん全然気づかないですね。なんでなんだろう。いや、もう毎日モニター見てるじゃん。あ、いや、テルさんも肩こるとか言ってますもんね。肩こる、はい、これ一般しよう。揉みますか。揉まなくていいよ。揉みますか。なんでだよ。揉むね。まあまあまあ、お手紙。なに気持ち悪い、なに攻め直しますよ。痛い。あ、そこで固まる。マッサージ中に。なにねえ、農家帰ってくるって。いや、いいじゃないですか、別に。農家帰ってきたって。はっってなる。これ、はい、クラスク。クラスクです。6500円してんだけど、これ。ゲーム1本買えるよ、これ。いや、ボードゲーム1個1個最近の高いんですよ。これ。はい。もうでもこれも面白そう。これ気になるんだよな、いいと。あ、それ、それルールっすね。うん、あ、なんだったっけ。これなんか、ここにも、なぜ気づかない、ね、なぜ気づかない、これでなんかあの、なんだこれ固まっております、ね、長かったぞ、今のテーマ決めて。あとこれ、そこらさん、これめっちゃ痛い。これもう名前が面白そうだったんですよね。なんか遊戯王のコラでよくありそうなやつ。最強の偉人を作り出し、聖杯を奪い取られて、聖杯戦争なのこれ。ハーっていうゲームを3冊、見つかってんだな。いや、面白そうっすよね、ハーっていうゲーム。てか面白いんですよ、やったことある。いや、ハーっていうゲームはやったんだよ。やったんだよ。適当か。あ、もうわけわかんなくなってきた。あー、池さんでした。あー、終わりですね。もう終わりました。あー、わけわかんなくなってきた、池さんでした。いや、すごい。死んでた。いや、こういうの取り入れていこうかなと思って。何やねん、それマジで。いや、なんか遅いっすね。このパイフェイスとか、これあれじゃない？これでもう罰ゲームも、あ、来るかな。ああ、帰ってきましたね。これでもう罰ゲームも兼ねてるから、これいいんじゃないの。いや、それは面白いですよ、絶対。絶対面白いですよ。手に買ってるじゃん。これしかも、ね、コスパいい。コスパいい、980円。これはもう、経費に優しい。優しいです。おはようございます。おかえり。飯食おう。飯食いましょう。お腹すいた。下見るね。あ、お願いします。お願いします。何買ってきたんですか。マカロニグラタン。
怖い。キティちゃん、キティちゃん、キティちゃん入ってる。あれやろうよ、またそういえば。あの、モノマネのやつ。あれ面白い。あれ、レーザーデバイスじゃなくて、なんか普通にこのキャラクターは何みたいな感じでやったら絶対面白い。あ、うん、絶対面白い。絶対面白かった。モノマネで、19歳反射とかさ。でも、あの時、キティちゃんがなんか、マフィアになったら面白かったけど。いや、俺だってロンドンのマフィアにしか来られなかったもん。いや、俺も言われてちょっと頭の中で確かに。ママのアップルパイが好きで、友情が好きなマフィア。いただきまーす。いただきます。熱そう。あっくっ。あっ、そうって言ったじゃん。ええ、二人とも。え、熱かった。これやば。そんな熱くないし。え、ほう、うん、だいぶ熱かった。これ冷まさねえ、ダメだ。うん、うん、うん、あー、冷ましたらちょうどいいっす。うん、美味しい。いや、優しくいくとか食べないと、うん、僕はじゃあ、人参かな。いつか人参もらって。野菜スティックそんな好きじゃないな。え、そうなの。へぇ、野菜じゃん、これ。なんか、手抜き感ない。ただ、ただなんかドレッシングの味みたいな。あー、確かに、うん、自分もいただこう。きゅうり。俺もちょっと追いマヨネーズしたい。あー、味噌漬けや。人参やん、あんま、マジっすか。味噌漬けやろうじゃん。次から気をつけます。味噌漬けやろう。うん、やっぱうめえな。うん、おいしい。まあ、うまいけどね、きゅうりもね。うん、栄養がないって言うけどよく。あれ、本当なの。本当らしいよ。ガチで、あのカリウムとかしかないらしい。え、ガチで本当なんだ。うん、カリウムと、あとなんだっけ、水分。おお、あ、でね、水菜あるよ、水菜。あ、水菜。水菜もほぼ水分のくせして、あれめっちゃ栄養あるらしい。あ、そうなんだ。うん、へえ。なんか水菜はなんかもともとなんか京都の野菜で、京都で食べられてたみたいな。で、すごい栄養があるみたいな。きゅうりと同じで水分ばっかなのに。おお。何何。え、そうなんだ。なんか反応おかしくない、なんか。何何何何何何ですか。なんか反応おかしくない。反応がおかしい。うん。まあよくわかんないですけど。すごい真剣に聞いたじゃん、だって今。いやそれだってテルさんと喋る知識だもん、真剣に聞きますよ。嘘や。何も覚えてない。いや、覚えてる覚えてる覚えてる。ね、水菜が。いや、覚えてないやん。もう聞いてなかったやん。いやいや、覚えてる覚えてる覚えてる。イケさん聞いてない。だって、イケさん俺が話した知識を俺に教えてくるもん。知ってるっつって。それ俺が言ったやつやで、ね。何も覚えてない。誰が喋ったかすら分かってないんですよ、ね。これ知ってるって、お、何何っつって。もう、まあ、何々が何々らしいよ。それ俺が教えたやつやで、ね。しかも先週。いや、そういうのよくありました。あ、なんかいつもよりかしょっぱいな。しょっぱい。うん、なんかしょっぱい。ちょっとテルさん食べさせて。え、そうそうそう、食べさせて。え、じゃあ俺もちょっとテルさんに食べてみようか。一緒や、一緒でしょこれ。いや、早よ持ってけや。一緒でしょ。ちょっと待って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 。あ、おかしいぞ、なんか、なんかやってんな、これ一緒か。いや、なんかちょっと、なんか、なんだ、なんだ、わかんない、わかんない、なんだ、なんだ、この味なんだろうな。いや、え、これ、え、なんかしてんの、これ。いや、なんかじっくり味わったんですけど。いやいや、なんかおかしい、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 なんか変わんない、変わんなかったな。よく考えたら変わんない。え、ルールどういうこと。え、普通だよ。いや、普通でした、普通でした。え、なになになに、わかんないわかんないわかんない。同じグラタン食べてると思わせて、そっちグラタンじゃないとかそういうこと。いや、これグラタンですよ、食べてみます。はい、じゃあ自分のも食べてください。いや、一個でいいよ。一個でいいよ。なんだよ、マジで。何どうっすか、どうっすか。うん、全然熱くねえじゃねえか。いや、俺ちょっと猫舌なのかもしれないですね。うそやん。ポッキーゲームみたいなの待ってたでしょ、今。いや、そうですか。え、なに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 、これ味噌か。これ味噌、味噌っぽい。食べてみてください。いや、嘘でしょ。嘘やん、嘘やん。
いや、なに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 、え、俺もいいっすか、そなんだよ、うん、これ、でも俺さっきから俺が当てるまで終わらないのこれ。あ、美味しい、味噌っぽい。あー、味噌っぽいっすね、うん、何マジで、分かんない分かんない分かんない。あ、もうカメラは見つけてるで。え、カメラはもう見つけてるよ、俺。あー、池さんでした、うん、岡でした。いや、そのワード今日3回目だ。あー、なんかね、やってたな、なんかやってたな。何何何、分かんない分かんない。てってれかけられてるのは分かってる。あ、さすがに。それはさすがに分かったんですか。なんか違和感がなんか。違和感が。まあ、実はですね、うん、今回ドッキリで塊王選手権というのをやっておりまして。塊王。はい、塊王です。はい。で、それでまあお互いに、うん、まあ、テルさんにバレないようにこうやって固まって、うん、その固まった秒数かける100円っていうのをやってました。いや、俺で起爆すんの。俺で起爆してんじゃん。怖。賭博したか。いや、賭博じゃないです、賭博じゃないです。これあくまでもそのチャレンジした賞金です。あくまでも、あくまでもチャレンジ賞金です。ああ、なるほど。賞金が発生してたんです。はい、そうです。で、こう勝負してたんですよ。ああ、なるほど。はい。まあ、結果発表は飯食終わった時。ご飯食べようよ。はい。普通に食べようや。もう、しんどいわ、ご飯食べてる時までカメラ回さって。やってるやん。はい、結果発表。俺で賭博した結果。あくまでも賞金ですので。はい、まずは農家169秒で1万6900円獲得です。やったー、まあまあ稼いだな。1パチでちょっと買ったぐらい。1パチでちょっと買ったぐらい。ちょっとだいぶ買ってる。1万いくら。1万6900円です。タバコ買っちゃおうかな。ヤニカスなんです。続いて池さん、僕ですね。はい、してるよ。してるよ。今更だよ。137秒で1万3700円獲得でーす。負けたじゃん。負けました。意外だね。はい、いや俺の方が固まってたと思ってたんですけどね。まあでもこれ負けても賞金はもらえるんで。あ、そうなの、そういう事実なの。はい、ま、負けたやつが何、別にあれリスクないんだ。あ、リスクない、リスクない。それじゃあちょっとあのルールの変更お願いします、次から。次があれば。あ、次があればですね。はい、わかりました。何に使うの13000円。病気のお母さんとかに。うん、はい、いねえだろ。やめろお前、同情を誘おうとすんな。いやでもテルさん敏感って言ってる割には全然気づかないですよね。違和感はあったよ、違和感は。え、違和感ですか。違和感はあった。でもいつもなんか違和感あるしな、この人たちと思って。いやない。2人とも違和感あるから今日はちょっと違和感が強いだけなのかな。いやそんなことないじゃないですか。途中からだから違和感が濃くなってきたから、はい、チラッて見て、そしたら、はい、あ、カメラあると思って。あ、撮られてると思って。エッチと思って。普段あんな固まってないっすよ。いやいや、固まってる固まってる、めっちゃ固まってるから。いやいや、固まってないっすよ。固まってる。はい、じゃあ最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録と高評価と Twitter、Instagram のフォローとベルマークオンよろしくお願いします。この後は月額190円でオフトークも見るよ。甘噛み。はい、じゃあバイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。そんなことより出た何何はいったーん。おーおお、まさか1万円企画。おお、俺1万円企画結構好きだよ。今回はですね、はい、1万円で癒されるものを買ってくるー。てるさんと僕と農家の3人で対戦です。3人、そっか。はい、嫌な予感するわ。